안녕하세요. 탑입니다. 저는 지금 예전에 일본에 있을 때 만났던 러시아 친구와 밥을 먹으러 가고 있습니다. 오늘 갈 식당도 독특한데요. 러시아의 이제 북한 식당이라고 있습니다. 거의 가서 한번, 뭐, 본토까지는 아니겠지만, 그래도 나름 본토의 맛을 조금 있는, 예, 네, 한식을 한번 먹어보도록 하겠습니다. 직원분들이 북한 사람이라는 얘기가 있던데, 어떨지 모르겠네요. 한번 가보겠습니다. 네, 이제 다 왔습니다. 이 쇼핑몰 안에 북한 음식점이 이점에 있다고 하네요. 몇층인지 모르겠는데 쇼핑몰 안쪽에 찾아보다가 없어가지고 지도를 찾아보니까 밖에 있다고 하네요. 지금 방금막찾았습니다코리오아좀 겁나네. 안녕하십니까? 축하합니다. 네. 분이십니 지금 예약을 했는데 마리아라는 이름네 들어왔습니다. 바로 북한말 하셔가지고 깜짝 놀랐어요. 뭔가 카메라 꺼야 될것같아가지고 일단 껐어요 봅시다 메뉴가 일본인이 있어 근데 네, 김치가 있군 랭채라고도 랭채 오이 랭채 계절 남 3마리가 뭐지? 고기볶음, 낙지볶음 낙지볶음 맛있겠다 아니면 저 일본어 쓰신 분들 조총련 뭐 이런 건가? <웃음> 설마 <웃음> 그래 너무 나한거 같죠? 철갑상어 건장찜 있어? 와 되게 드문 요리긴 하다 떡볶음 <laughs> 떡볶음~ 떡볶음 먹는다. 아, 메뉴 겁나 많네. 볶음이 엄청 많네요. 돼지고기 볶음, 뭐제우볶음이겠죠 새우튀기. <목소리> 그냥 김까지 하지. 메추리튀기 어, 메추리? 어, 메추리 궁금하다. 칠면조 위볶음 약간 한식을 좀 벗어난 것들도 있네요. 오, 탕 있다. 탕. 원반. 아, 떡국 좋다. 새해에다 떡국 못 먹었는데. 김밥. 아, 김밥이 독특하네. 우리나라식이 아니야. 어, 왜 냉면이 없냐? 과일단물. <laughs> 아, 나왜 이렇게 이게 현실감이 없어서 그런가? 왜 이렇게 컨셉 같지? 되게 막 과일단물 이런 거 적어놓은 게 현실감이 없어요. 내가 진짜 북한 식당에 왔나? 이런 느낌 들고. 근데 냉면 아까 제가 뭐 찾았나봐요. 냉면이 있네요. 그 유명한. 근데, 와, 곱빼기야2 0루블 차이 나는데 두 배를 주네, 두 배를. 와, 대박이다. 이거는 무조건 이거 시키란 얘기죠. 일단 제가 지금 당기는 거는 떡국하고 냉면. 그리고 해외에서는 제가 일부 김치를 한 번도 안 시켜먹어봤는데. 그 다음 김치를 먹어봐야겠죠? 아, 그래도 김치는 좀 아닌가? 친구 오면은 친구 여기를 한번 들어봐야겠습니다 <뭐라> 아, 지금 일행이 와야 돼서 1, 2분만 있어. <뭐라> 久しぶり. 진짜 久しぶりよね. 딴에. <뭐라> 엄마 커버 때 나이죠? 그 20kg 정도야. 아, 그때? <뭐라> <또 5년>? 아, 스팟다 <뭐라> 때부다 <후, 뭐라> 아, 다짜 나도 크네? 元気だったの元気だったよ待て待てたよかったったみじょん、痩せた逆にすめっちゃ痩せた？ああそうかあ,あリオ本の時より痩せたね六月、うん、くらいにちょっと部屋に引きこもってずっと食べてたからなるほどね,ねその後どんどん太って去年ちょっとダイエットしてどうやってダイエットしたの教えてマジで <laughs> 今めっちゃ必要なんだけど いやあのねフィットネスクライブ行った予約取ったまだ行ってないけどいやいやいやそれが大事だでもここに来た時北朝鮮の言葉で話されてちょっとびっくりしたあのね北朝鮮の言葉と国語の言葉ってそんなに変わって結構違うよね結構っていうか一応分かるけどちょっと理解に時間かかるっていうんかとか便みたいな 通じるけどんか違う形やなみたいな弁用にはちょっと近いかもんか逆にジェジュ島の弁とかはもう本当分かんないくらい違うからじゃあ注文してからでなんか分かんないからおすすめしてんかんかんないかなじまないな一応俺が頼もうと思ったのは 冷麺面、ね？食べることはないけど、うん、めっちゃ知ってるって。冷やして食べる。まあ日本にも一応あるんだね。冷やし中面みたいな。でこれ頼んで。冷麺ってなんか歌もあったよね。<laughs> なんかそう,う。そうそうそう,そう。<laughs> おな、なんで知ってるのいや？学生時代はめっちゃ K-pop 聞いてたし、あ番組見てたから聞いた。<ー> これがドッって言って、各国は年明けになったらなんか日本でもまあ食べるよなんかど餅開、ね、いてる汁みたいなの食べるじゃん、うん、みたいな。ね、今めっちゃ流行ったんだろしや。いろいろカップラーメンとかももちろん今増えてるみたいな。これも今自分でできるようにみたいなスーパーでも売ったりしてあイするよンになった。あのもちろん韓国のなんか店とかでも頼めるようになってめっちゃ嬉しい。お、韓国料理好きだっけ

今はロシアよりは中国でもロシアに住んでる方だと信じがたいけどね,ねマナーとかめちゃくちゃロシア人じゃないっていう話し方が完璧に人だからちょっとっそういうサービスはもう一流のホテルしかないわそう,そ,うあそうなのいやあまあロシアだったらねまあ、まあ、ロシアはねあのもう分かったでしょサービスにてそうそうそう,そうもううもう馴染んでるよあ、こんな国なんだってそうそうそうそんな感じよそうそうそう 適当うん、いやなんかこれは冗談だけどね、うん、なんか友達に「ロシアはどう?」って言われて <laughs> <laughs> まあ友達になったら全然そんなことないからね。うん これがレメンでこれがああこれわさびみたいなわさびみたいなのでこれがお酢、醤油,醤油でまあ一応かけなくて食べてもいいよ、うん、と食べてみてからおいしい うんどう知ってるレメンの味何僕は知ってるレメンの味ではない全然違う、えー、なんかどちらかというとラーメンの味が違うい、うん、韓国だったら何,何が足りないと思う酢だねどうぞ入れていいの <laughs> 食べてみて <laughs> 会うことか分からないけど変わったね、うん、酸っぱい 아니죠 뭐? 음, 전혀 손등이 습해 뛰어가지도 않아요. 대접. 대접. 저또 리뷰스. 그러니까 이게 음식이 우리가 생각하는 제가 평양냉면 안 먹어보긴 했는데 원래 알고 있는 냉면 맛은 절대 아니고 일단 질감 자체가 미역라면에 가깝고 약간 라면 맛이 좀 납니다. 내가 생각한 평양냉면 맛이 아닌데. だってここに来てサービスもないし、うん、あれもないし、いちいちかつくって雰囲気全然違うから、うん、ロシア人も帰ってくるとき、めっちゃムかつくめちゃくちゃ落ち込む、なんで私ここで生まれたんやみたいな、で慣れていくけどね、うん、だから逆に、最初からロシアで生まれたら、知らないや、やこれが普通なんだなと思うけど。 あしの雰囲気、見てから感じたらちょっと寒いなって感じ感じるよね。うん、確かにあるかも。それとなんかいや、うん、なんか寒いって言ったけど一応どっちかというとツンデレに近いと思う,うんなんかロシア人もなんか助けてみたいな声かけた時はちゃんと。 けてくれるしでも、日本人は建前でちょっと優しいものがあるから、まあ、それは長所もあるし、短所もあるんだけど、なんか逆に友達になるにはちょっと厳しい。本当にそんなになんか日本人と真の友達になったことはないけど。だこ、ね、れは熱いんだ、うん、キムチ食べてみる,食べてみるこれ絶対韓国のキムチじゃない。 지금 김치가 아... 무슨 또 하지 얼마까지 먹었어요? 일단 첫 맛이 달달하고요. 끝 맛이 약간 와사비? 와사비 섞어넣은 느낌 맛. 어떻게 이런? 와 아, 충격인데? 별로입니다. 진짜 별로예요. 여기서 한 김치 먹지 마세요, 진짜. 김치찌개 먹으면 두 마디 붙겠네 한국군은 김치와 후쿠다 또좀더 직간 타태클좀더 아주 치열한데도 상시와 또또 와. 甘いんだよ白菜の甘さと甘辛甘辛みたいな感じなんだけど時間経つとちょっと熟成されてちょっと酸っぱくなるんだけどこれなんか若いっていうパターンのないのあそれ言ったら白菜がもっと元気なんだけどこれはちょっと熟成されてる。 あれね多分だけどもしここで自分でやってるとしたらまず白菜そのものがちょっと違ったりするの違う,そう,全然違うなんか同じ白菜をカカのとで育てたら全然違うからドッコは何かクトかコクトかクは何かドッコクトから、ク、ね、トッコクかッコクギは何りドせんトかックッコクトギは何かクトッポッキトッギで これはちょっと分かった <laughs> ーー大きさ違うんだよだから形が違う、うん、パスタみたいにパスタにいろいろ種類があるじゃんそうねいろいろ種類があるんだけど全然違うなんか今日の気分で,で切ったのかないや <laughs> 多分ここで売ってないんだう <laughs> そうだ売ってない可能性が高いねうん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  アメリカの影響でこうニュースだったりとか、うん、ちょっとねじ曲がってるところってあるの特にどこでも特に日本はやばい。うん、なんか、一応 YouTube とかはもっと自由なところだから、ね、もちろん YouTube はアメ,アメリカの会社なんですけど、<laughs> <laughs> まあそれは置いといて,て <laughs> で、一応その人たちが説明するのは、うんまあ、ベラルーシはちょっとロシアと近い国なんだけど、ラテビアとかエストニアみたいなパルトスの局と。 プロのロシア嫌ラうん。だよね。うん、歴史的に。で、いろんな国がなんか、ロシア、よりはヨーロッパのうん、うん、ナト、ナトちょっとツゴとしてるみたいな感じをしてるの。うん、で、ロシアは、もともとめっちゃ昔にちょっとモスクワがちょっとポランドニート、シニアカタコトアルジャー。ね、なんか、っともっと昔シニカ、ウヤ <laughs> なんか恐怖みたいなのがあって、ちょっとモクスクワの近くに敵の影響があるのをちょっと怖がって、なんかクリームをちょっとしてもうちょ、もう近づくなみたいな感じをしたんだけど、で、ウクライナは自分の方はちょっと NATO の方がもっと いいからちょっと近づけたいみたいな感じだったから今の状況になりましたみたいな感じで一つ目してるまあ今はクリームがこのロシ社の,あの管轄になった後とはみんな普通に海行きたいじゃん、うん、リゾートとしてめち、えー、ゃくちゃ行ってる、ね、逆に周りに行ってない人しい,らいない、うん、私しかたもないってぐらいあのうちのお母さんの世代はそれの時みんな行ってたからそれが普通だったもん、うん、なるほどね そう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 ロシアのまま残ったら、うん、あの海に出るその海岸めちゃくちゃ狭くなるっていうのもいろいろあるしあの例えばさっき言ってたその近くに友達の国を置いておきたいっていうあれ,、ねうん、あれもあの昔からそうで、うん、あまりにもあの攻撃されすぎて、うん、守れなきゃっていうのは。 千0 0何とか年から続いたからなあれ結構あるよねアポレオもあるし人らがあるしそうそうそういや、あれねモンゴルかなあ、あモンゴルもあししそうそうそう。あれ以来、二度と侵略されてらないぞっていうのはなんかどこにでも感じられるぐらいうん使えだから侵略しやすいうんまあそうだね場所的にそうだねうんまあどうでもいいんだけどなんでこんな話してるか分からないけど面くない歴史的結構不味も強いなったねめっちゃ好き